こんにちは。ちょっとおっきいっぽい。そうだよ。提督お前が一番邪魔だー。ということで今回は2016年の秋米語兵の攻略について真面目に紹介していきたいと思います。それでは早速やってみよう。そういえば今回のイベが初めてだよね、提督。そうだっけ？とぼけんなー。とりあえずまずは装備を見ていこう。戦艦は四方、観測機、鉄鋼弾で。空母は制空重視で艦船を多めに、あとは観光と彩雲って感じかな。今回はマヤの装備以外はみんな野戦重視でつけたんだよね。そうだよ。でそのマヤさんの装備は10センチ広角砲砲火、3連装機銃集中配備、20.3センチ連装砲と偵察機にしました。連合艦隊は普通に機動部隊編成で。そうだよ。提督さっきからそうだよしか言っとらんやんけ。まあ着任2ヶ月でここまで来れたのはすごいと思うよ、俺は。まあいいや。今回特攻効果があるのは長門しかいないけど大丈夫かな。まあなんとかなるさ。提督が言うと心配だわ。E5は基地航空隊も配備できるからちゃんと考えないとね。今回は防空重視で行ったんだわさ。提督さっきからなんかおかしいよ。全部の基地航空隊に彩雲1個と局地戦闘機か陸上攻撃機1個はつけたよ。あとは艦船52型で埋めたよ。それでみんな防空にしました。さあそれで入ってみようか。拡張作戦最終作戦海域作戦要項です。本作戦海域は連合艦隊編成による出撃です。基地航空隊との共同作戦が可能です。燃えてきたねー。無限の彼方へさあ行こう。バズのパクリじゃん。第一戦隊出撃するぞ。E5はいくつかの条件をクリアして右側をまずクリアしないといけないんだよ。それからが本番ってとこだね。まずは駆逐、軽巡の水雷戦隊とのマスだね。ここは普通に戦闘隊形で。ビッグセブンの力侮るなよ。一戦目始まったね。ここは普通に抜けるやろ。2隻だけかよ。なんかみんな当たり悪いね。雷撃戦まで来ちゃったよ。俺は何も見なかったぞ。わけわかんねえ。もう一回遊べるどん。そんじゃ改めて。慢心してはダメよ。ビッグセブンの力侮るなよ。ツッコミないんか提督なんかお前ちょっとうざい。マヤさん出てるよ。また2隻だけかよ。挙句の果て開幕戦同じところ狙ってるし。危ね。ヒヤヒヤさせんな、おい。良い作戦指揮でした。こんな簡単ならまた一緒になんか長かった。私の計算通りだったわ。もちろん司令官さんの戦略だからできたのよ。
さっさと次行こう。次。2戦目の敵は潜水艦隊だね。ということで対戦警戒体系で。ビッグセブンの力、侮るなよ。ひどいやつ怖いねー。全然怖がってないじゃん。まあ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 。ガー。ここで中波はちょっと心配だね。まあ頑張ってほしいですね。他人事だな、おい。連合艦隊機関を務めた栄光に比べれば微々たるものだが、もらっておこうか。雪風、また生還しました。指令のおかげですね。次は航空戦だね。その前に空襲だね。なんとか切り抜けてほしいね。長い。ドキドキすんなおい。和妖精。みんな気短いね。やっと始まった。耐えろよー、耐えてくれー。やったなー、おい。まあよかったよかった。さあ次はドキドキの航空戦。神経は臨形人で。ビッグセブンの力、侮るなよ。敵の編成は次のマスと同じみたいだよ。お父さんのために一緒にしないで。マヤさんのカットインは出なかったね。そういう干渉派です。連合艦隊機関を務めた栄光に比べれば微々たるものだが、もらっておこう。私の計算通りだったわ。もちろん、司令官さんの戦略だから、できたのよ。このマスでは敵に空母級が3隻いるから少々気をつけないとね。ビッグセブンの力、侮るなよ。このマスの敵は連合艦隊だよ。お父さんのために一緒にしないで。マヤさんの対空カットイン出ました。かっこいいよね。おう、まあいいんじゃない。空母の攻撃を1回しか受けないのは大きいねー。全資本戦車。おう、これで空母全滅。自由さんいいね。自由大好きだー。愛してるー。ちなみに飛龍さんは提督の世の観候補です。とかなんとか言ってるうちに大体片付いたよ。さああとは皆さん来撃戦頑張ってください。
終わった。ここであんまりダメージを食らわなかったのは大きいね。そうだね。まあお級の攻撃を一回も受けてないからね。さあ誰が落ちるかな。このマップ攻略中には確かこのマスで朝風と早水ドロったんだよな。あ、誰も落ちんかった。次も航空戦マスだね。ここも軽く乗り越えたいね。ビッグセブンの力、侮るなよ。さあカットインは出るのかな。歩行戦のために一緒にしよう。出なかったね。頭に加賀さんはなんか頭に来たようですがそれ以外の人たちは大丈夫そうです。連合艦隊機関を収めた栄光に比べれば微々たるものだが、もらっておこうか。私の計算通りだったわ。もちろん司令官さんの戦略だからできたのよ。今のところボス前で中波1隻、小波2隻だからまあまあといったところだね。ボス艦隊は深海クラゲ姫、戦艦聖騎、空母級フラ、従順ネ級と連合艦隊の駆逐機が主な戦力だね。おっと、ここでまた空襲だ。まあこんなもんだろ。さあついにボス戦だね。ところで今回初登場の深海クラゲ姫ってなんか本当に頭爆発してるよね。確かに。それとあと以後クリア報酬の正規空母サラトガと似てるって言うけど。まあわからなくもないね。そんじゃあそろそろボス戦に移行しよう。あれ、なんか今までとセリフ変わってない。もしかしてこれがギミック解除ってやつなのか。果たしてボスに対するダメージは当たりやすくなってるのかな。お、順調や。いや駆逐艦いじめなくていいから。長戸さんやるねさすがにそこね。計算通り見つけたわ。40本の酸素魚雷は敵艦じゃないからね。全艦突撃開始。殺されていか。やっぱこの駆逐機強いよな、割と。ご期待に応えます。風を沈みません。目標前方の敵艦隊。当選用意。撃ち方始め。全資本戦車。はい、またもや長戸さんやりました。全黄金集の開け。第一攻撃。赤木さんのこのダメージはギミック解除のおかげかな。そうでもないんじゃね。よくわからんね。
まあとりあえずあとは野戦だね。割とダメージ入ったな。さあここで雪風の魚雷は、無事クラゲ姫に大当たり。やめろ、野戦電撃はさすがに無理や。まあしゃあないわな、それは。見てるわ。さああとは北上さんが、ガチ攻撃。まあ、そうね。イエーイ。連合艦隊機やったね。あー、終わったもらっておこう。割と疲れたよ。小破さん、これが重配置、大配置石化。割ときついな。活躍できて。さあドロップは、大ぐらいかよ。赤木です。秋津丸空母機動欲しいわ。部隊を編成するなら、私にお任せくださいませ。まあ無事クリアってことでいいんじゃん。作戦終了だ。艦隊が起動したおぞ。、今の音聞いた？確かにギミック解除の音だったね。ところで今回は割と重い編成で言ったけど、支援艦隊は出してないからそこまで資源の消費はないね。支援艦隊を出さないでいけたのは嬉しいね。大切な補給。いつも、あとはバケツや。今回は6個消費したね。ところで今回実況したのはイゴ兵の堀なんだけど、クリア時の報酬もおさらいしとこう。なんか、とか言ったって勲章と正規空母サラトガだけじゃん。サラトガどうした発狂野郎。この船。ー。そんな言い方はひどいな。サラトガって確かアメリカで初めて作られた大型正規空母なんだよね。それでカンコレにおいて言うと、改造前は白いドレスなんだけど、改造した後は黒いドレスになるんだよね。それがまたどっちも可愛いから改造しようかどうしようか迷ってる提督も多いんだよね。性能的なところでいくと、改造前は射程が中なので、砲撃戦において従来の正規空母よりも順番が早く回ってくるよ。ただ改造後は普通の正規空母と同じ射程が単になるので注意だね。あともう一つサラトガのいいところは、搭載機数が正規空母の中で割と多いということだね。それで回になるとスロットが36、18、18、18なので全てに乗せやすくなるね。そんじゃまああとは今回のアキーベでゲットしたカンムスについて喋ろうかな。今回一番ドロップして欲しかったプリンスちゃんは堀3周目くらいで落ちたよ。あの時は本当に発狂してたよね。このアキーベで新しく実装されたカンムスは一応全部ゲットしたよ。ろくに掘りしてないのに運良すぎだろ。早水はいまいち使い方がわからないけど、長門さんはほんと使いたかったカンムスだからドロった時は結構嬉しかった。あと、天城は改造に設計図が必要だけど持ってくる装備がいいよね。そういや今回の E3 クリア報酬でコマ3もらえたんだよね。しかも E3 で水穂と、カモカモが落ちたから一気に水母が3隻増えた。提督は結構な確率でレア駆逐ドロってたよね。あとは大淀もドロったからな。運良すぎだよね。そろそろ提督死ぬのかな。あとは人気者の連順鹿島さんも落ちました。もともとカトリは持ってたからこれで連順コンプだな。今回ゲットしたレア駆逐の中で提督が一番好きなのは誰？着物が似合う春風かな。ああいう推しとやかな子好きだよ。とりあえずアキーベの提督のドローンは、提督の式が近いんじゃないかと思わせるくらいに良かったよ。うるせえ。まだ時間あるみたいだし、せっかくだから遠征について喋ろうか。最近改めて遠征の重要性について気づいたよ。カンコレはまず遠征やらんと何も始まらないみたいな感じあるからね。
あと遠征出す時の気がつけって大事だよね。ああ確かに。だってそうすると結構な確率で遠征大成功するしね。募集 1.5 倍だよ。うん。ということで、今回はカンコレ2016年の秋イベについて話してきました。どうでしたかね？初めてにしては上出来でしょ。それでは機会があればまた。さようなら。